皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。創作よくチャンネル、動画のご視聴ありがとうございます。先日1月の6日のことだったんですけれども、日本においては3年ぶりに部分日食を見ることができました。ちなみにこちら、自分が撮影したものなんですけれども、こちらの遮光板をカメラにつけて撮影したものなんですけど、今回札幌でだいたい5割、うちの方でもだいたいこんくらい、3割くらいかけたんですかね、かける日食が見られました。で、日食のメカニズムっていうのはご存知かとは思いますけれども、こう太陽があった時にその前にこのように月がありまして、太陽をこう追いかくところで、太陽がこうかける天文現象なんですけれども、この太陽系ではですね、偶然にもこの太陽を月が完全に覆い隠す皆既日食というのが、たまに起こるんですけれども、この月はですね、地球の周りをこう回ってるわけですけれども、常に同じ距離をこう回っているというわけではなくて、地球の近くを通ることもあれば地球の遠くを通ることもあるわけなんですけれども、その地球の近くを通って偶然こう太陽と完全に重なった時に起こるのが皆既日食ですね。この時はこの太陽の周りに普段見えないプラズマがこう筋状に見える、コロナというのが見えるんですけれども、一方月が地球の遠いところを通った時、月の外側にちょっとこう太陽の縁が見えるような感じになる、これが金環日食というやつですね。で、こう月がこう太陽からこうずれて、太陽がこう三日月状にこう見える日食のことを部分日食と言いますけれども、この間6日に起きたのが日本で見られた日食、部分日食としては3年ぶりだったわけです。で、こちらがですね、今現在から2199年までに起こる日食の一覧が見られるサイトなんですけれども、こちらにもですね、2019年の1月、5日から6日という感じで、今回の日食の情報も出ています。太陽と月と地球の位置関係っていうのは、軌道をこう計算するといつこう太陽と月がこう、交わるかっていうのは、計算上である程度わかるので、こういった感じで、未来のいつにこう日食が起こるかっていうのも計算上で、わかるわけですね。ちなみにですね、次、日本で見られる皆既日食はいつなのかということになりますと、2035年の9月の2日ということになります。ちょっとチカチカして見づらいかもしれないんですけど、こちらに日本列島があって、この赤い帯ですね、この赤い帯の中心、この濃い赤のあるところが皆既日食の見られる地域なんですけれども、今回この日本の真上を通ります。2035年の9月の2日ですね。およそ北陸から茨城にかけてこう皆既日食のゾーンがあって、東京はですねギリギリそこからちょっと外れちゃってるので、ほとんど欠けるんですけど、皆既日食にはちょっとならない感じですね。太陽の縁がちょっとこう残っちゃう感じで、皆既日食には東京ではならないっていうことですね。続いて、こちらは1月の8日に JAXA が記者会見しまして、小惑星リュウグウとはやぶさ2についての内容の会見だったんですけれども、リュウグウの地表の名前がいくつか決まったことと、いよいよ小惑星リュウグウに対するタッチダウンの日程がほぼ決まったということの発表でした。で、小惑星の表面のこう地名を今回決めたということなんですけれども、
まあ、地名といってもですね、これは勝手に決めることができなくて、まあ、国際的な機関に申請をした上でそれで認められれば、その正式に地名として、使われることになるんですけれども、で、まあ、今回、小惑星の名前がリュウグウということで、まあ、その浦島太郎にちょっとちなんだ地名が多いですよね。JAXA としてはやはり乙姫という名前をこうどうしても使いたかったらしくて、小惑星リュウグウの表面にある、岩の塊の中でひときわ大きな岩の塊に今回、乙姫岩塊という名前が付けられました。そして、まあ、小惑星リュウグウの外見上非常に特徴的な、まあ、小惑星リュウグウがこうデススターと呼ばれるゆえんともなった一番大きなクレーター、こちらが浦島クレーターというふうに名付けられました。で、その浦島クレーターのすぐ近くに、あるクレーターが桃太郎クレーター、そして、その反対側にあるクレーターが金太郎クレーターで、まあ、その他地名として、まあ、江島岩塊というのがあるんですけれども、こちらは、浦島太郎の物語において、浦島太郎が亀を助けた場所の地名らしいんですけれども、それが、まあ、江島が磯という説があるそうなんで、まあ、それに、基づいて付けられた名前だということですね。それから龍神尾根というのがありますけれども、こちらは龍宮の主の名前の龍神から取ったということですね。で、常世と蓬莱という、こう地高、まあ、ちょっと落ち込んでる部分があるんですけれども、これは、まあ、昔からの、まあ、海にまつわる名前ということで、常世と蓬莱という名前がついてますね。まあ、その他ですね、世界の、まあ、おとぎ話なんかにちょっと基づいた地名なんかも付けられているんですけれども、まあ、詳しいことは、JAXA のホームページの方に行っていただくと、まあ、今回の関係の資料とか見ることができるので、興味ある方は見に行ってみてください。で、はやぶさのタッチダウン、まあ、本当は昨年の10月に1回目が行われる予定だったんですけれども、まあ、想像以上にリュウグウの表面がこうゴツゴツしていて、どこにこうタッチダウンをしたらいいかっていう選定がちょっとその際1回目のタッチダウンまでにちょっと間に合わなかったようで、昨年の10月のタッチダウンは延期されたわけなんですけれども、その1回目のタッチダウンがですね、来月の2月の18日の週ということが青江戸で決まりました。まあ、この週のうちのどこかで、まあ、タッチダウンをして小惑星表面の、まあ、資料をこう採取するということになるんでしょうけれども、まあ、これまで、そのタッチダウンのリハーサルが3回ほど行われまして、まあ、地上に対するこう探査機の、こう誘導ですね、それは、まあ、ほぼほぼうまくいっているということなので、まあまあ、タッチダウンの方を成功させて、小惑星の資料を見事を掴んでほしいなと思います。まあ、今回、この小惑星リュウグウの地名決まったんですけれども、まあ、今後ですね、国際的な論文なんかに出てくる名前として正式に使われることになるので、まあ、この小惑星の表面に日本の有名な三太郎の名前が乗っかって、しかもですね、桃太郎クレーターのそばにはきびだんごクレーターなんていう名前もあったりして、この小惑星表面でちょっと物語が展開したりなんかして、ちょっと面白い感じだなと思いました。というわけで最後までどうもご視聴ありがとうございました。よろしければグッドボタンを、チャンネル登録もお待ちしております。よろしければ関連動画から他の動画も見ていってください。それではまた別の動画でお会いしましょう。